消化されちゃうんですよ。消化剤はダメですね。消化されちゃうんですよ。水すごくて。せっかく燃えたんだからこれちょっと。今から焼き芋やんなきゃいけない。表参道芋。今日はどうしようか。すごいねこれパチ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 。いいよね、ぬるいの？ああ、冷たいんだ。
ランタンつけてんだ。ピンクちゃんがつけてる。ピンクちゃん。お、今雪のね、これがたまに見える。でヒート中。ついちゃうと見えなくなっちゃうんだもんね。明るすぎちゃって。そう。かわいい。ふわーんって。あー、見えなくなっちゃった。